お聞きください、バルガス将軍。私のためにバルガス将軍にまでご迷惑をかけるわけには参りません。それに我々には帝国最強の魔導士団としての誇りもあります。どうします将軍。もともと我々には十分な兵力がありませんし、今は作戦行動中ですが。決まっておろう。命を張ってまで戦おうとする者を見捨てることができるか。わかりやした。このゾルム、力の限り戦ってみせましょう。バルガス将軍、どうかお願いです。私にも黒竜魔導士団としてのプライドがあります。聞けカミラよ。私はお前を助けるためにここへ来たのではない。だが出しゃばった真似はするまい。わしはここで勝手にやらせてもらうぞ。ありがとうございます将軍。このご恩一生忘れません。我が敵を討て。ここが貴様らの墓場となるのだ。ゾルム、相手は手強いぞ。油断するな。何をおっしゃいます将軍。このゾルム、あんな小僧どもに遅れを取るはずがありません。者たちを癒すたまえ。かの者の傷を癒したまえ。
これ以上一歩も進ませてはダメよ。